ちょっと前に2時3時最近ホロライブが共に GTA の大型企画を行っていたと思います。岡優はメカニック、椎名さんはカフェのジョブについていましたが、もし第2回があるならお二人はどんな職業に就きたいですか、とのことでございます。いや見てましたよ、岡優がもう下着姿でなんかもううろちょろうろちょろしてなんかずっと変なことを言ってなんかやってたの見てましたよ。本当に嬉しい、見てくれたんだ。いや見たよ、今回はねメカニックの変態社長として就職しました。社長だったんだね。社長でした今回、どうだった。いやなんかすごかった、本当にこんな感じえ違うの、やっぱその雰囲気みたいな。違う、そんな下着でうろちょろしてなんかないですから。そんなないんだ。怖いよ。怖い怖い。え、じゃあさ、その椎名さんが僕みたいな格好でうろちょろし始めたら周りはどんな感じになっちゃうの。いやもうドン引きだろうねドン引きだね。ドン引き、え、やめてだね、苦情来るね。苦情、うん、そっか、ホロライブ GTA はね僕以外も全然下着姿でうろちょろしてる人いたからね。 いっぱいいたよね。いっぱいいたいっぱいいた。なんか最終らへんあれが日常になってたもんね。普通だったもんな。もうね忙しくなってきて着替える間もなくて一日中パンツで仕事してたからねそう、もう変態って書いてるシール貼ったら1枚で 10% 割引だよとか言ってお金ない人は貼らざるを得ないわけ。あーうわー最悪だよ。5枚貼ったら 50% 引きだから。5枚も貼られるの。でもお得でしょ、そっから毎日 50% オフだよ。それはプライド捨てちゃうね。確かにね。そうで、椎名さんみたいに嫌なんだけどお金のためにプライドを捨ててシールをみんな貼っていくのがマジ最高だったね。嫌な嫌な社長怖い、紙の遊びみたいなことしてる、本当に怖い、うん、いやよかった、二次三次の社長本当に真面目な方であーそっかそっか。え、じゃあ二次三次のメカニックは変態ステッカーとかは、いやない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 かなかった。真面目だったよ本当に。なんかね、車動かなくなったら来てくれてとか。あ、我々も行きますよ。いやいややばい、離れるあーすごかった。妹、妹楽しい。うん、妹でケツで車を洗車してた。うわ嫌すぎるそれ何それ、気持ち悪すぎるよ。いやもうね、うちにはそのケツ洗車をしに来るお客さんすらいたからね、それ目当てで。それ目当ても気持ち悪いなんだその人、そのグループは